おはこん。おはこんばんは。セイゴンブレーン。今日はキャンプに来てます。いよいよキャンプ来ましたね。ねえ、ほんと湿気がすごい。なんかさっきまで雨が降ってたから、すごいなんか今ムシムシして顔が。ムシムシ。ベタベタ、もう汗かいてるし、油が。そう。でキャンプ、これは人生で自分は2回目で、ブレンは、まあ、ちっちゃい時よく行ってたからね。そうで、自分たち2人で行くのも2回目だから、もしね、前の動画、去年のねキャンプの動画見てない方はぜひそっちの方チェックしてみてください。はい、ね、だとこのキャンプ場がなんか星がよく見えるスポットに近いんだよね。そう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 、ダークスポットだっけ。そう、なんかあるんでしょ、人工の光が少ないところ、なんかあんましないんでしょ、そのなんか世界っていうか、なんつうの、なんか限られた場所にあって、その一つがオハイオのここに近くにあるみたいなんで、まあ、そこもね夜ちょっと行ってみようかなって思います。今日天気があんまし良くないから星が見えるか分かんないんだけど、ね、見えなそ うかな。でも本当天気良かったら、なんかその人工の光がないから星が綺麗にね見えるスポットが近くにあるらしいので、まあ今日じゃなくてもまたね来る機会があればそっち目当てで行ってみようかなって思います。はい、ってことでちょっとまたあれかな、テントの中を紹介しようかな。紹介するか。見て、すごい綺麗じゃない。うわ、川の近く。そう、去年来たところは川なかったもんね、近くに。うさぎとかいたけど、あんまし木はあったけど、川がなかったから、川の方がちょっと広いね。そう、見て見て、川ブレンと川とテント、去年と同じテント、かわいいテントでしょ、ね、ちゃんと入り口のマットもあるから。じゃあブレン先生、オープンしてください。はい、靴脱いで、着替えた、閉めちゃった、チャックが2つあった。イエーイ、どうぞ。はい、失礼します。これは去年とあんまし変わってなくて、寝袋この中に入って寝ます。これ2つあって、で去年と変わったところが、この下にこの空気のマットを変えました。去年はねこれなしで寝たからちょっと背中が痛かったんだけど、結構硬かったね。そう、今年はこれがあるからちょっと背中にも優しいかも。テスト入ります。はい、テスト入ります。あ、だいぶ良くなった。180センチのブレンでもぴったしな、だいぶ良くなりました。寝心地がいいとこだね。どこ行くの、休み。薪を買わないと。そっか、ここに薪を入れて火つけて、なんかちょっとバーベキューみたいなことをします。じゃあちょっと薪を買いに行ったり、そうだね、しますか。はい、ってことでまた戻ってきます。行きましょう。今ね、もう何時、今7時ぐらいでね、今日ね仕事、金曜日で仕事が終わって2人ともそのままキャンプに来たから、もう今時間7時ぐらいで、多分あと1時間ぐらいしたらちょっと暗くなり始めるから、ライトをつけながら動画も撮りたいと思うので、ガタガタです、道がね。ワイルド、車の CM みたい。ねチクチクチク、いつもそうだよね。そうそう、ここは右でしたね。そうですね。で買ってきたのは虫除けスプレーと、あと虫除けろうそくと、あとソーセージを刺す槍みたいのを買ってきました。あと重要な薪も買ってきましたよ。ブレン先生が火をつけようとしてくれてるけど、あれがいた。は？コオロギ。コオロギいた？さっきはバッタがいたよ。いいね、自然は。やっぱり。ちっちゃいバッタがいた。アメリカは今ね、3連休で、
だから結構家族連れが多いね、やっぱり、ね、うん、楽しそうみんな。What？ 俺持ってきてない。栓抜き。おお。カンってやるけど。去年じゃねえよ。先週キャンプ行くと思ってたから。去年。先週これね買ってあったんだよね。俺のやつはアイリッシュクリーム。最後はなんだっけ？ピーチ&ブラックペッパー。ダメだね。はい、ツイストでした。ツイスト型でした。虫が、はい、乾杯。全然お酒じゃないけどですね。なんか、飴の匂い、うん、こっちもでも桃の味するけど、飲んでみてなんかクリームの匂いが味する。アイリッシュクリームって書いてあるよ。だって あうん、わこれ、あ俺ダメだわこれ。俺はこっちの方がいい。これあれだね、なんかスタバとかのあるあのホイップクリームの味。上のホイップクリームを飲んでる味。これはうん、ピーチのちょっと薬の味がするね、うん、まあ美味しいけど嫌いじゃない。燃えろ燃えろ、どんどん燃えろ、燃えろ燃えろ、燃えちまえ。 OK、 いくよ。元気になりました。小学生ですか？運動会、運動会2、3。何もやる？パチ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 。何もやってみる？やだ。どれやる？トリーゾ。これもどっちもなんかこの間みたいにベジ、あの野菜でできてて肉が入ってないソーセージです。おい。種類は？これはスモークとアップルセージ。うん、これはトリーゾ。おお。トリーゾはちょっと辛い。ね、ちょっと辛い。いいんじゃない？トリゾにしてみる。あ、火がいい感じになってきたよ。燃えちょるよ。おお、ハサミ持ってきたんだ。持ってきた。準備いいですね。ね、栓抜き忘れたけど。でも手で開けれる飲み物だと。うわ、匂いがする。あ。さあ、ぶっ刺していきましょうか。おお。ブレンの武器だね。わーお。狩りの顔してる。なんかシュールだね。一人で。もう大丈夫そうな気がするけど、かれこれ結構やってるよね。かれこれ見て、スピニングドッグがいました。まんべんなく焼いています。出来上がり。さあ、ケチャップとパンを取って食べてください。よっこらせ。ケチャップ持ってきてない。ほんと忘れた。マスタードだけじゃ。マスタードないよ。はチーズだけ。いいんじゃない。全然機械に入ってなかったぞ。いいでしょ、味ついてるから。もうそれ自体にホットドッグ作ります。ケチャップとマスタードは忘れたので、素材の味を楽しみます。必ず何か忘れなきゃいけないからね。俺ら何か忘れちゃう、いつも。我が家は我が家は忘れん坊だから。作ってきますよ。きますよ。ビーガンチーズです。これはチーズに見えてチーズじゃないんですよ、実は。そうですよ。このソーセージもソーセージに見えてソーセージじゃないんですよ。おいしい、うん、味いらない。ケチャップマスタード味しっかりしてる。辛いの？辛くない？
ことお願いします。お腹すいた深いでしょ。これからダークゾーンと呼ばれる真っ暗闇のところに行ってきます。人工の光がないらしいです。行きましょう。人工の光じゃん。これ人工の光だった。消さなきゃ。このジョン・グレン・アストロジョン・グレン・アストロノミー・パークっていうところに行きます。はい。24分だった。24分。嘘つき。10分って言ったじゃん。北西に進みます。北西だって。あ、どこか分かんないよ暗いから気をつけてね。大丈夫、車にヘッドランプがついてる。ヘッドライトがついてるから。ツイッターっぽい。あっちか。ちょっと歩くのかな。歩くんじゃない。楽しみ。はい。25分ぐらい運転して今着きました。車から見るだけでも綺麗だったから、多分降りたらすごい綺麗だと思う。そうだね。じゃあこれからダークプレイスの方に行ってきましょう。わあ、ダークゾーン。ダークゾーン、星が綺麗に見えるとこ行ってきました。行ってきました。マシなんかすごいダークだったから、うん、暗かったから動画撮れなかったし。そう、星は映んなかったね。カメラの画面が光るから迷惑だから、うん、結局何も撮れないで終わったけど、うん、超綺麗だった。でもなんだっけ、木じゃなくて土星をなんか先生の人たち、先生とかなんか専門家の人たちがいたんだけど、うん、なんか今見たらなんか土星が見えるよって言ってくれて、うん、でなんか見たら本当にはっきり見えて、その枠そう、輪っかも見えて、すごかった ね。なんかもう教科書で見るようなやつ、初めてなんか肉眼で、まあ、望遠鏡通しだけど、うん、すごい見えて感動した、ね、こんな綺麗に見えんだって感じだったし、その望遠鏡を見なくてもなんかもうプラネタリウムみたいだったよね、うん、もうこうやって円でもう全部綺麗に星が見えて、ちょっと雲があったけど、でも、うんうん、なんか雲が流れてて、ね、ちょうどなんか穴ができてたから、うん、ちょうどなんかいっぱい見えた。わーだった。もう本当になんかそのね、写真撮れなかったけども、ここら辺にポンって写真が乗っかせたら、うん、なんかそのダークゾーンどんな感じで見えるかっていう写真を乗っけときます。じゃあテント入ろうか。そうだね、テント入ろう。なんか髪の毛やばくない？髪の毛黒いから、全部これ髪の毛みたいじゃない？これハゲちゃった。それか坊主かアフロ。めっちゃ髪の毛見て、モワモワモサモサって感じがしないじゃあテント行きますか。行こうか。はい。でこのキャンプ場はお風呂場がないので、今日はこれから2人でパックをします。朝パックと夜パックを持ってきた。これは洗顔も入ってるし、うん、化粧水とか乳液の役割も果たしてくれるので便利です。これから家でもよく使ってますね負けた時に。そう、たまにめんどくさい時使ってるね。じゃあやっていこうか。これで今外出てたらみんなお化けかあれだよね怖い。こういうホラーの映画あったよね。ハロウィンとか、あとジェイソンとか、そんな感じだね。怖い。そうね。これで肌を休ませます。パックの後は歯ブラシタイム。お水もね、お店で買ってきたから、それを使ってぐじゅぐじゅぺ。顔も洗ったし、歯も磨いたので、もう寝ます。今日はね、今夜の11時半ぐらい、うん、で明日はまあちょっと、まあ、いつも通りぐらい起きて、まあ、散歩とか朝ね、うん、したりとかできたらいいね。そうだね。ってことで、虫の鳴き声を聞きながら、あと川の流れる音を聞きながら
寝よう。私たちは寝ます。じゃあまた、また明日。おやすみ。おやすみ。モーニング。ブレも寝癖がやばいからな、髪の毛をちょっと今ね濡らしてた。びちょびちょ。ということで朝起きたのでこれから片付けをしてきます。これからじゃないの。もうやってるね。あー眠い。あ、見て、ちっちゃいのシャクトルムシだ。うわーにー。バイ。踏めないでね。危ない。この子もほら。まあ、ね。よく小さい時手に取って遊んでてよ。いけ。うわ。かわいいじゃん。いやもう怖い。でもこれが蝶々になるよ。でも蝶々じゃないじゃん今。怖いの？俺いつもかわいいと思った。なんか動きが嫌い。かわいいじゃん。蛇と一緒。全然違う。足があるじゃん。でも見えないよ。ちっちゃすぎ。さっきのやつはこの辺にいたよとかいたかな。片付けが終わりました。終わったからこれからご飯食べに行きます。はい、行きましょう行きましょう。 OK。 ダイナーです。ね。ブレンは多分このマーケットをブレックファーストにする。で俺はこのファンボーイってやつ、ちょっと大きいやつを頼んでみる。せっかくだから、違います。サイドもあるよ、みたいな。朝のコーヒーとブレンさん。何それ。見て、俺のこと。なんかオレンジがストローなんだけど、ストローがこの長いやつしかなかったみたいで。面白い。ブレンは2個卵液と目玉焼きとパンとソーセージとポテト。え、難しい。そうだよ。ファンボーイ。すごいね。美味しそう。安かったね。じゃあこれから安かったね。これから公園に行こうか。OK。ね。行きますか。行きますか。わお。ここ有名なとこなのかな。プレンがいない。いるいる。また綺麗なとこだね。ね、落ちないで、ね、ここ怖い。
見えないかな。下にいっぱい人がいるし、ここにちょっとした滝がある。降ります。階段があるからさっきの洞窟のとこに行けると思う。ここも面白そうだね。あれさっきと上俺らが登ってた橋？そうだよ、ね、あんななんかボロボロだったの今にも落ちそうじゃん。マイナス4。何それ見て。わあ見て。子供たちもいいね。そうだね。魚もいるし、自然と触れ合えるし、綺麗な島。そうだね。ディズニーランド来たみたい。この感じ。なんかすごいね。ね、ゴツゴツして。柄が。ね、ディズニーではこういうの作ってるよね。ね。やばい。公園良かったね。良かったよ。めっちゃ綺麗だった。ゴミもなくて、ね、景色綺麗で涼しかった。ここ暑いね今。暑い。でさっき中入ってる時はめっちゃ涼しくて気持ちよかった。はい。で今日は生後は仕事あるからこれから家の方に向かいます。うん、ます。まあ4時からだからね。ちょっと時間あるけど。うん。まあ頑張ります。キャンプも楽しかったね。楽しかったね。また行きたい。今年は1回ぐらい行けたらいいけどね。そうだね。ね、うん、去年は結構遅く行ったもんね。10月ぐらいに行ったから、うん、もう1回行けるチャンスはあるから。あるある。頑張ろう頑張ろう。では、ではキャンプ楽しそうと思ってくれたら高評価を押してください。あとチャンネル登録とコメントの方もお願いします。あと概要欄の、SNS の情報とかショールームの情報とか、うん、郵便の送り先もあるのでチェックしてください。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。